真の調和を保つ者は幾年もの先を見抜くことができるというが、全ての調和を乱し者は一寸先をも見抜くことができぬ。一歩一歩進むのだ。気を抜くでない。一寸先を感じ取り、己が選ぶべき道を知れ。息を満たし放つのだ。己が心を開け。邪念を鎮めるのだ、ヒロキ。侍ならば心得よ。幾度も同じことを繰り返しております。先生、何故にこうもせねばなりませぬか。侍とはいつまでも型を極めようとするもの。さあ、邪念を鎮めよ。息を満たし止めよ。向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。気を散らせば死を見るぞ。今一度始めからだ。はい、先生。手ほどきするは学ぶこと。ゆえに今日は我が先を行こう。間合いを開けよ。しかと見よ。己が身につけし技を見せてみよ、ヒロキ。目を離すでない。一時たりとも相手に背を向けてはならぬ。刀を振ることしか知らぬ者の先は見えておる。守りを固めるのだ。防げ、ヒロキ。防ぐのだ。防げ、ヒロキ。防ぐのだ。相手の気力がそがれるのを待つは愚か者のすることぞ。風のように動け。さすれば刀に囚われることはあるまい。今日はここまでだ。明日は三十郎様、一大事でございまする。ヒロキ、ここにおれ。されど。修行を忘れるでないぞ。己が死に従うのだ、常にな。ヒロキ、無事でおれ。愛子殿、我々はどういたせばよいでしょうか。父上があれほど案ずるとは気がかりでなりません。何があったのか明らかにせねば。されど先生は。これはお稽古よりも大事でございます。参りましょう。町場の方へ向かったのでは。こちらへ。先生はいかなる時も稽古を立つことはありませんでした。何か気を悪くされたのでしょうか。何をおっしゃいます、ヒロキ殿。三十郎様かい。あなた様は父の自慢の弟子でございます。何年言ったらわかるんだい。これは売り物じゃねえ。是が非でも譲ってくれ。よし、バイハラを。ではうちに伝わるカーフなんだよ。話したら別に
ヒロキ殿、愛子様へ一つ手土産でもいかがかな。拙者は、あ、愛子殿は、そのお顔が赤くなっておられますよ。今は先を急ぎましょう。おいしそうではございましたが。サバ、アサリ、スズキ、この老いぼれの荷車を動かすのをお手伝いいただけませぬか。承知いたしました。先生はどこへ向かわれたかご存知でしょうか。かたじけのうございます。三十郎様はものすごい速さで上に上がっていかれました。門の外で何かあるようでございますな。かたじけのうございます。何を気にかけているんだい。こんなとこじゃ何も起きねえじゃねえか。それで困ってんのさ。商売上がったりだ。なんとか切り盛りしてるってとこさ。間違いねえ。賊が森の中にいんのさ。ああそうさ、あの世の入り口も早道がございます。通ればことになるやもしれませんが。されどお咎めになる先生もここにはおりません。それほど厳しい父ではありません。きっと父上もここを通ってきたはず。ここで何をしておる、ぬすっとどもが。ヒロキ殿、お急ぎよ。お許しくだされ、何も取ってはおりません。また振られちまったよ、兄貴。今度は何だってんだ。俺はあいつに言ったんだ。おめえさんなら黄泉の国まで追いかける。どけどけ、わしの番じゃ。勝負事は相手よりも四半時長く待つ者が生死の事。気を待ちみてねえな。怪我はありませんか。いや、足りなくなることはございません。ただ口惜しいだけで。拙者は三十郎様を見つけなき。ヒロキ殿、今のは何者かの叫び声でしょうか。いかにも先生がいらっしゃるところに違いありません。お急ぎよ。速度、逃げろ逃げろ。門を守れ。何者かの襲撃です、ヒロキ殿。それがゆえに父上はあれほど急いで。拙者から離れませぬよ。先生を見つければ。やつらは無駄死に。生きてくれ、助けてやってくれ。誰か。いけません。危のうございます。核のごとき輩など知りも及ばぬ。この村のすべての小道を存じています。小僧、いかにしてわしを止める気だ。拙者は侍じゃ。臆病者が、
楽にしてやれ。命乞いするなら今のうちじゃ。高水なもののふは誰だ。来て手玉の拙者は侍じゃ。ああそうかい。先生からしかと手ほどきを受けたのだ。迎え撃つ備えはできておる。武器を置いて逃げるんだな小僧。逃げはせぬ。これは拙者の誓いし務めじゃ。ならば黄泉へ行け愚かなわっぱが。喉をかっきれ。切り裂け。こいつの命など何の価値もねえ。役立たずのクズ野郎が。お逃げくだされ。あなた様は守り神様の化身か何かでございますか。かたじけない色木様。三十郎様をお探しなら先刻この前を駆け抜けていきなされました。誰もおらん。行くぞ。酒を飲みながら銭を勘定する頃じゃ。失せろ。失せろ。誰も通せん。すでに村の多くが燃やされ、多くの命が奴らの手にかけられておる。とどめてくださることを願う。拙者を愛子殿が無事であればよいが。腕が。なんてこった。こいつら百姓は何も持ってねえ。地獄積もれば手厚よ。小銭も集めれば大層な量になるってもんだ。それを逃げるなら今のうちじゃ。どうか
所はいつ来てくれるんだよ。先生の行いか。社の中に何かあるはず。諦めな。頭をかじる。